恐怖、対馬の船着き場で縄張り争い、耳をナイフで切りつけ男を逮捕。5月10日、長崎県対馬市の船着き場で釣りの場所取りをめぐる縄張り争いから71歳の男が別の男性の耳をナイフで切りつける事件が発生しました。男は駆けつけた警察官により傷害の疑いで緊急逮捕。警察は自宅近くの縄張り意識から凶行に発展したとみて詳しい経緯を調べています。レジャー中の些細な口論が命に関わる暴力につながる実態に、一般世帯からも怖くて趣味を楽しめないと不安の声が殺到。ネット上では釣り場のマナー悪化や場所取りの過激化を危惧する意見が多く、深刻な問題となっています。 SNS では、釣り場で耳を切られるなんて怖すぎる。自分も釣りで地元の老人から嫌がらせを受けたことがある。私有地でもないなら釣りは先行者優先だろ。など様々な声が集まっています。